よく眠れたか。ギャッギャッ、おっと一線を越えちゃいましたか。獣、カズマの獣。バーカ、寒くて思わず手を握っちゃったんだよ。いらぬ誤解をしてしまいました、ごめんなさい。でもそろそろ俺にお礼の一つも言ってくれていいくらいだぞ。いつもお前らの尻拭いばかりしてるんだからな。お礼ですか。そうですね、いつも迷惑ばかりかけているのに、パーティーに残らせてくれてありがとう。あの時路頭に迷っていた爆裂魔法しか使えない魔法使いを拾ってくれてありがとう。魔法を使って動けなくなるといつも背負って帰ってくれてありがとう。まあなんだかんだ言いながらお前らにも助けられてるからな。お前ら風に言うと、我が名は佐藤一馬、やがて大金を手にしお前らと面白おかしく暮らす予定のもの。今後ともよろしく頼むよ。こちらこそ今後ともよろしくです。フリーズ、うわー、また凍結魔法を使いましたか。どれだけくっつきたいんですか。おい、そんな急にくっつかれると。やっぱりダクネスに本気でそんなことができそうな展開になると冗談でごまかそうとするヘタレと言われるだけはありますね。願ったら何かしかが叶う、その言葉の目をもう見れな、くらったのは一体いつからだろうか、何故だろうか。ああ雨の止む、まさにその切れ間と虹の出発点終点と、この命果てる場所に何かがあるっていつも言い張っていた。